こからの放送はご覧のスポンサーの提供でお送りします。咲いたばかりの花を飾って朝を楽しみ、いい一日が始まる。山崎ロイヤルブレッドキャンペーン実施中。オーブのライナー付きシャドウ、いいのよ。アイシャドウを2玉塗ってパウダーライナーをスーッと引くだけで目元の印象がこんなにはっきり。ライナーで変わるよね。全体目元の印象はっきり描くとオーブシール。この国の美しさが好きだ。優しさが好きだ。これからもこの国で暮らしたいと思う。旭化成のヘーベルハウスは独自の精神構造で住まいの安全を追求していきます。昨日まで世界になかったものを旭化成です。国民的ごちそうハンバーグという料理を極めました。もはやハンバーガーとは呼ばない。